以前公開した動画で、マミヤの二眼レフ、マミヤ C330 と、このクリップオンストロボを使ったオフカメラフラッシュ、その撮影方法について、改めて今回実践をしてみました。使用したフィルムは、ローライのレトロ 400S、そして現像処理は、シュプールのシルバーソルト、これも新しい組み合わせでした。さて、その結果はどうなったでしょうか。お楽しみに。こんにちは、カメラマンのとまるおさむです。前回の動画の最後の方に告知をいたしましたけども、今回はですね、スタジオ撮影会のほんのわずかな時間を使ってですね、オフカメラフラッシュ、以前、動画で公開しておりますけども、マミヤの二眼レフ、マミヤ C330 と、このクリップオンストロボを使った、カメラとストロボを離した、遠隔操作をするという意味の、オフカメラフラッシュ、そのセッティングシステムで、ポートレート撮影をしてきました。本当にごくわずかな時間で、フィルム1本しか撮影ができなかったんですけども、まあでも私としても初めての経験でしたので、どんなになるかというのがとっても楽しみでした。改めまして、今回の動画では、そのオフカメラフラッシュ、そのシステムでどのような撮影ができたのかということについて、実際撮影した時その結果を公開するとともに、今回使用したこれですね、ローライのレトロ 400S、 これをシルバーソルトで現像した結果がどうなったかということについても改めて報告したいと思っております。ぜひ最後までご覧になってみてください。以前に公開した動画では、このクリップオンストロボ、これを使ってマミヤの C330 二眼レフですよね、を使った撮影の方法というものを紹介したことがありましたけども、その実践編というのが今回の動画だと思ってください。実を言うとですね、そうですね、二眼レフにストロボをつけて撮影するのは私自身初めてでした。なのでですね、そのスタジオという狭い空間で、ちゃんとしたライティング機材も全部揃ってるんですけども、それでも今回はあえてね、このクリップオンストロボ、こんな小さいクリップオンストロボ1灯だけを使って、もう本当にシンプルなライティングだったんですけども、それを使った撮影を試みたということなんですね。やっぱりですね、その上海の GP3 の400が見つからなくて、で実際にそのカメラ屋さんでもってこのフィルムを見てる時に、ローライの RPX400 はあったんですね。でもなんか実際になんか目の当たりにした時に、そうだな、RPX だとなんとなく出来上がり想像できるしなと思いながらも、値段は全く同じだったんですね、これと。だからどっちでもいいかなと思ったんですけども、でその次に思ったのが、シプールのね、シルバースロットを使ってこのローライのレトロ 400S を使った時の現像の仕上がりがどうなるのかなということがやっぱり興味が湧いちゃって、それでこのフィルムを選択したという経緯があります。セッティングについてはですね、今回は改めて、こちらで解説することはいたしません。以前か、去年だったかな、去年の何月かちょっと忘れちゃったけど、に公開した動画がありますので、またこの辺に、リンク貼っておきますんでね、そちらの方ぜひご確認してみてください。それでは、本当にね、このフィルム1本だけしか撮れなくて、で時間も10分ぐらいしかなかったので、別にそんな恐れたそのね、ポージングをしたとかなんとかってこともできずにですね、本当にこのね、クリップオンストロボ1灯だけの撮影だったので、本当にシンプルなライティングシステムだったんですけども、それでもなんとかフィルム1本を消費してきて、どんなになったかということをですね、これから公開したいと思います。結果としてはですね、面白かったです。どんな画像になったか、ぜひご覧になってみてください。こんな感じになりました。どうぞ。
いかがだったでしょう。本当にね、何回も何回も申し上げてますけども、本当にわずかな時間しかなくて、それもですね、もう終了間際だったので、もう撤収することも考えなきゃいけなかったので、結構もう慌てふためいて、なんか撮影しちゃったなって感じがしてますけども、でもイメージは悪くないですっていうか、イメージ通りには一応撮影はできたと思っています。そうですね、改めてちょっと感想と総評したいと思います。まずですね、ファーストインプレッションです。これは驚きに値したことなんですけども、粒子感がちょっとないなというふうに思いました。この 400S っていうのは、これのね、感度が低い方 80S というフィルムがありますけども、それとはもう全く別物のフィルムだと思っていただいてよくて、もちろんね、そのコントラストが強いということと、黒密度がすごく高いということに関しては、ごくごく似たような感じではありますけども、描写としては 400S の方が幾分柔らかくて、で解像度もそんなになくて、アキュータンスもそんなに高いとは私は思ってないんですね。で実際これを、ロジナールの、そうだな、無角半現像スタンドデベロップなんてをしてプリントしたものもありますし、そうだな、なんかそういう意味じゃ、なんか流浄感というか、ぼんやり感というか、でいて黒が結構きついというようなイメージを、というかもうそれは経験談として持っていたので、未知の領域じゃなくてね、もう実際に過去にそういうプリントもあったし、現像もあったしだったので、もうそういうものが出てくるものだとばっかり思っていたので、ちょっとねイメージと外れちゃいました。でそれがいいか悪いかは、もちろん賛否両論なんだけど、よく言えばね、本当に粒子を抑えられてて綺麗なネガになったと言えます。ただ今回に限って言うと、冒頭の方にも申し上げましたけども、私の中ではもうちょっと粒子感が欲しかったということと、もうちょっと甘い画像が欲しかったということだったので、ちょっと不満かなというふうに思ってます。っていうか、ちょっと綺麗すぎますね。それについてはふーんって感じでした。で次に思ったのは、やっぱり補正ですね。ハイライトの補正はよくできてるなというふうに思いました。で、さっきのね、ガイドナンバー60の小さなストロボなんですけども、でサイドから当ててるんですね。で2人並んでもらってて、でサイドから当ててるので、どうしてもちょっとね、ストロボ側のモデルさん女性の方が、やっぱり近いんで、どうしてもちょっとね、この辺が顔が飛び気味だったんですけども、でもそこら辺もすごくよく補正できてたと思うし、で反対側には、カポックといって、発泡スチロールなんですけども、白いくの字になるような、ものがあって、遮蔽したり遮光したりで、簡単に言っちゃうとレフ板みたいなものになったりするようなものがあるんですけども、それを反対側に立てて、でストロボの光を跳ね返す役割を担ってもらったので、ストロボと反対側の人のこっちの方はすごく綺麗なライティングになったと思うんですね。で、このフィルムが醸し出す独特の黒密度、黒のコントラストというものが結構相まって、いい感じにまとまったんじゃないかなと思うんですね。あと背景の、今回はね、白フォリーのスタジオだったので背景が真っ白なわけで、もうちょっとね黒く落とせるかなというふうに思ったんですけども、意外に出ましたね。そこら辺はちょっと想定の範囲外でした。で、今回は、マミヤの二眼レフだったので、レンズシャッターですよね。なので、もちろんストロボは全速同調しますから、で、データを言っちゃうと250分の1で切ってるんですね。なのでそうだな、だからさっきも言ったように、もうちょっとね背景が落ちるかなと思ったんですけども、それが落ちなかったなということです。で現像処理に関しては、データ通りで20度で1プラス20の10分30秒なんですけども、もしかしたら、ちょっと現像が過ぎちゃったかなって感じがしないでもないですね。なので少し出ちゃったのかなという気がしないでもないです。いずれにしてもですね、相性といえば良かったんじゃないかと思います。このフィルムとシュプールのシルバーソルトの相性と良かったんじゃないかと思います。ただ繰り返しになりますけども、私が持ってたイメージとしてはもっと粒子感が欲しかったので、そこら辺に関してはちょっと綺麗になりすぎちゃったということに不満を感じています。これは本当に好みの問題なんですけどね。
さていかがだったでしょう。さっきも言いましたけども、今回使用したカメラが2眼レフのレンズシャッターということだったので、そのシャッター速度に関しては全然その考えることなく自由に選択することができましたけども、もしこれがねフォーカルプレーンシャッターでもって、一般的にはだいたい60分の1ぐらいが上限なので、もしそういった撮影をするにあたってはどういうちょっと苦労があったかなというふうに思うと、もちろんその ND フィルターを使うだとか、あるいはフィルムの感度を下げるだとかっていうことはできるんですけども、そのどうしてもねあのフィルムの場合は、そのフィルムの個体そのものが表現するイメージっていうのがほぼ固まってますから、そのフィルムを単に感度を下げればいいというだけの問題じゃありませんからね。なので現像処理の時に原感を映るだとか、あるいは撮影の時の ND フィルターを使うだとかで、いろんな方法はありますけども、いろいろなねその制約というものが生まれてきちゃいますから、そういった意味でも、レンズシャッターというのはすごく撮影するにあたったメリットが大きくて、そういう意味でもそうだな、スタジオで撮影するからということもありますけども、もしこれがアウトドアの、いわゆる日中シンクロであったとしても、すごくそれがやっぱりメリットが大きいと思うんですね。そうですね。なので今度はぜひともその屋外のオフカメラフラッシュやってみたいですね。日中シンクロやってみたいですね。250分の1とか500分の1ぐらいのもうハイスピードシンクロと言えるような領域、ぜひちょっとやってみたいと思いました。またそれについてもちょっと報告できればいいかなというふうに思ってます。ぜひそちらの方もお楽しみにしてください。はい、ではまた次回お会いすることにいたしましょう。カメラマンの友野さんでした。